マジで勘弁してほしい。マジで勘弁してほしい。行きますか。まあ何も言わないでくれ、もう。とりあえずもう前からオール来たら当たるまで引くって言ってるから、そこはもう何も言わないでくれな。もう 50% を3回外したらそういうことだっていうことだってばよ。いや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 、まあそういうことなんだよ。 50% を3回外すってことよ。とりあえず SSR 確定枠ね。なんか喋ることねえわ、もう。今んとこもう喋ることない。とりあえずもう早く出てくれっていう。なんだお前、霧島兄弟ビンゴやってんのかお前ら。おもう早く出てくれ、頼む。苦しみから解放されたい、いち早く。この苦しみから。4ステップ目で SSR 出るの珍しいな。うわ、グル少な。グル少ないけどグルを引いていく。さあ、さあ。よーし、あ、ちげえ、なんだよ、なんだよ、グールだから、あー、やっ、あー。チェックショー、整理します。グールだからよ、もうよし、もうこれはもう確定やろうと思って今喜んだけどさ、テレレレレレレーンのテレレーまで聞こえて喜んだけどさ、忘れてたね、完全に盲点。さっきまで自分で言ってたのにな。ダメだこりゃ、きついっす、さすがに。メンタルブレイク。ここまで外した人いないんじゃないかな。しかも2枚とも捜査官だし。わ、アモンさん絶対来るっしょこれ。あ、ハイセじゃん。あ、ハイセ入ってるんだこっちに。うわ、そうだ、知らずも持ってなかった、そういや。ここ最強、あー、最強購入を2枚引いたけど、いや、でも2枚引いたけどもって言ってもすげえ回してるからな。もう出て当たり前みたいなとこあるけど、なんとか、あ、収穫はあったな。ラッキーだわ。しかもハイセも重ねられたって結構ラッキーなんだけど、ハイセ嬉しいな。今の枠結構神だわ、普通に。ああ、そんなことはどうでもいいんだよ。そんなことはどうでもいいんだよ。引けないって意味がないんだよ、オーロよなあバカ。うわー、来てしまったよ最終ステップ。結局ここまでよ、行くぞ。 50%確率よ。さすがにじゃんけん3回連続負けるのはさすがにあれだって。占領戦3回連続負けてたけどさ、人間側。ここで起きなくてもいいじゃんそれがさ。頼むって、ここだけなんだって俺が本当にかけてんのは。ここなんだよ、いいから。もう来月のフェス限いいから。オッケーオッケーオッケー、ふんふん、来い。違う、お前じゃ、でもフェス限じゃなかっただけマシ、まだ。これフェス限グールだったらまだ切れてた。頼む、またラスト1枚だ。ここでドラマを見せろ、来い。よっしゃー、よかったよ。よくねえけど、よかったよ、いけたよ。というわけでですね、皆様、まあ石1000個ぐらいは使ったかな、わかんねえけど、1000個も使ってないかな。3周回したから900個か。お疲れ様でした。知らず引けたし、ハイセ引けたし、この確定枠一周だけで見ればめちゃくちゃ神引きなんですけど、
まあ経緯がね、経緯がすごいからまあいいでしょう。最後の最後でちょっとドラマを見せてくれたということですね。お疲れ様でした。また次回の実況動画でお会いしましょう。